それでは本戦に入ります。まずトップバッターはメキシコ台風です。右側眼鏡をかけた方、加藤君、歴史の本を読むのが趣味。そして左側藤川君はモノマネ、メキシコダンス、スペインダンスが得意。2人の持ち味を生かした個性的漫才に挑戦中です。今日のタイトル、遠山の金さん鳥物町、メキシコ台風の2人、どうぞ。決体の名前でしょう。私がメキシコ台風の台風言いました。台風なんだ。こちらがメキシコ人ですわ。誰がメキシコじゃない。ごめん失礼。誰がメキシコじゃない。失礼いたしました。スペイン人ですわ。カルメ俺がペケじゃ。どうでもいいけど一人でよう遊ぶの。お前が遊ばしたやないか。せやけど皆さんご存知だと思いますけどもね、僕らあんまりテレビには出ておりません。その代わりエブリデイ見てます。そうそう、僕らが一番よう見てるのが時代劇。時代ね、中でもあれは NHK の大河ドラマやから。古くは花の生涯に始まって、赤穂浪士太閤記、源義経三姉妹、龍馬が行く天と地ともみの木を残った春の坂道、新平家物語に国取物語、勝海舟、元禄太平記、風と雲と虹と風に黄金の指、獅子の時代、草燃える、峠の群像、徳川家康、春の山河、獅子燃える、ね、飛ぶが如くやねんけ。デリシャス。何がデリシャスやねん。お前そうやけどどうでもいいけどな、このコンクールむっちゃくちゃ意識してるでそれ。ただの優秀やないかそれ。当たり前やないか。こうやって言うといたらやな、審査員の人に印象与えるって先輩の漫才師から教えられてん。ほらこの先輩の漫才師さんは NHK のコンクールで賞もらったわけや。予選で落ちよってん。ほな言うなや。言わんでいいがな。いやいや、なんやか言うても、自分が一番好きな大河ドラマ言うたら一休さんやないかい。一休さん。好き愛してる。やっぱりさすな。やっぱり誰が一休やねん。そんな大河ドラマどこにあるんだよ。やっぱり僕が一番好きなのはね、遠山の金さん。遠山の金さん。そう。俺も好きやから。大山左衛門の女様ご出座。これよりの国は火付け一見に次ぎ吟味いたす。一同の者表を上げ。ほらどっちか一人にしようや。一人にしようや。俺は金さん。俺も金さんしたいがな。俺も金さん。俺もしたいがな。お前のお母ちゃんの名前何や。悦子やねん。うちのお母は初江、俺が金さんや。何やねんそれ。まあええわ。大山左衛門の女様ご出座。お前誰やねんアホ。ポリネシアンです。お前ひげ金さんどこにおんねん。しらすでショータイムしてんねんあれへんねんから。奉行やったらね、ひげ持ってそっと出てきなさい。これより猪国や主殺し並びに火付け一見に告げ吟味いたす。一同の者表を上げ。これにて一件落着。これやまたんかよ。バックで戻ってこんでいいねや。なんで今出てきたとこですっと帰んねんアホやな。俺家帰ってジョンの散歩行かなかった。お前ジョンの散歩行く金さんどこにおんねん。違うわな。取り調べをしなあかん。取り調べを。この方番頭と敷地この方猪国屋の主を殺し、その上店に火をつけたのは迷惑である。さようそういないな。何をおっしゃいますお奉行様。あっしゃ断じてやっておりません。信じてくださいませ。そうか、これは悪かった。もう帰ってよいぞ。これにて一件落着。こらまたんかや。バックはええんとんねんお前。お前何言うとんねん。このうっちゃんなんちゃんの南原みたいな顔しやがって。それはええやんけ俺のことは。なんとこしてどないすんねんお前。帰ったらあけんがな。白を食ってもバーッと追い詰めていくのが金さんのこれ一番ええとこ見せ場や。最後にポーン決めてやろ。そうや。その方番頭と敷地その方の所用にそういないな。あっしゃ無実でございますお奉行様。おうてめえどこまで主役がすんで。お天道様許してもな、この背中の腰に吹雪ちゃんがお見通しだい。桜吹雪や。そう腰に吹雪こんなとこにいてる金さんおったらお前下手人がびっくりするわ。前からや。何を言うとんねんじゃん。分かってへんな。交代俺金さんするから。金さん大山左衛門の女様ご出産。
金さん頑張ったね。立派な 3500g の男の子だよ。どうもありがとうございますってなんでやねんやろ。ご出産してくないですね、金さんが。しらす大騒ぎやないかい。出産ちゃうわな、きっと呼んでくれんの俺出られへん。大山左衛門の嬢様ご出生。やないのおい。いや、やっぱり7回も8回も入ったりしたから髪の毛生えるの暇おまへんな親分。誰が親分。ご出生してどないしてんの、刑務所から出てきて。違うやないかお前。分かっとる。ちゃんと呼び出してここは決めてやねんから。血圧あかんで。大山左衛門の嬢様ご出棺。お前わざと言うとるやんな。おちょくっとるのかや。ブーだらけで言ってやってよ。知らんから誰が坊主やねん。はよ起き上げて。これええねや。ご出棺って何やねん。ご出とかご出棺とか人の頭打ちつくるようなことばっかしやがって。違うやないかい。ここ決めの言葉はご出産や。お前な。ご出だよ。知ってたら最初から言え。これより紀の国や主殺し並びに火付けの一件について吟味いたす。一同の者表を上げい。表上げんねん表よ。こんばんは、奥さん。これ海岸版だけどね、山口さんところは鈴木さんところは伊藤さんに回してくれたら。おら待て、お前やベラベラ喋っとんのは。誰が個人間の世話着回せ。顔を上げんねや。表を上げた顔を上げんねやねん。一同の者表を上げい。あげたらよ。耳がちゃうじゃないか。俺の顔でどないすんねん。お前のこのドドメロの顔上げんねやないかよ。一同の者表を上げい。これ番頭和吉。その方紀ノ国屋の主を殺害した上に店用に火をかけたことはそれ調べの上明白じゃ。さようそういないの。ピンポン、あっしがありました。正解でございます。あっしが皆までありました。お前奉行おちょくっとるやろ。お奉行、それだけではございません。何？この間の枚方消防署の火事。あれもお主の仕業か。正解、ピンポン、ピース、オッケー、グー。それはええことにピンポンは。クイズ番組してんのちゃうねんから。余罪までベラベラしゃべるけどどこにおんねん。下の存ずるで通すねやないか最後まで。その方の所用であることは間違いない。素直に申せ和吉。何をおっしゃいますお坊様、お寺様、おじゅっさん。三つも言うな。俺は奉行や。明日ちょうど主が殺された頃、あ、そうそう、明日ベルリンに行っておりました。ベルリン？ええ。そして鶴足を持ってベルリンの壁をカッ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 と割ってました。いやいや、志賀高原へギャルとスキー行っておりました。スキーってお前素晴らしい白銀の世界でおました。お前時代変わっとるやねん。この江戸時代なんでスキー行くやつおんねん。違うが知らぬ存ぜる知りません知りません通すねやんここは。お主の所業であることは間違いない。何をおっしゃいます。あっしはやっておりません。おうどこまで白はギラするんで。おうお天道様許してもな。この背中の桜吹き。これは恐れ入ったかい。この間の確かに見覚えありますね。おうお坊様。ありがとうございます。メキシコ台風の2人でした。代わって2番